Thank you。これは飲んじゃうわ。これ教えてあげた方がいいね。釜山を出港しました。明日は佐世保で
にはご夫婦で当選された方もいらっしゃったんですけれども、本当に奇跡ですね。はい。で、抽選の様子をご紹介いたします。日本語も全く読めない書けないの MSC オフィサー協力のもと、厳正なる抽選を行いまして当選者を決定いたしました。全く私ルンバですね。はい、大人気商品のルンバ、もしくは象印の炊飯器、そして、カラオケ好きの方も多いと。Going up.